こちらは動画制作者です。地域差があり。お隣同士永遠のライバルが繰り広げる日本一低レベルな戦い、群馬と栃木のお隣劇場。うまい。お、何食べてるの？栃木の郷土料理。へえ、栃木にも郷土料理があるんだ。そりゃあるだろう。郷土なめんなよ。どうせ大したものないんでしょ。大したものに決まってるだろう。郷土なめんなよ。どんな食べ物？下疲れって言います。え、下疲れ？ちょっとその表記やめろよ。なんか下品に聞こえるだろう。どういう字で？ひらがなで下疲れ。全然パッとしねえ名前だな。おい、郷土なめんなよ。ま、なんでもいいから食べさせて。仕方ないな。え、なにこれ？何が？いや、これゲロじゃん。おい、それ言うなよ。どう見てもゲロじゃん。おい、言うなって。絶対ゲロじゃん。だから言うなって。モザイクかけたら？ゲロじゃん。いや違うわ、モザイクかけんなよ。強度舐めすぎだろ。料理は見た目じゃなく味だろ。なんだよその基準。じゃあ群馬の郷土料理はどうなんだよ。これ、おっきり込み。あ、うまそうだろ。うん、見た目大事かも。あ、今日は群馬県民の日か。10月28日なんだ。そう、栃木は？栃木県民の日は6月15日だな。今日はディズニーランド混むぞ。あそこはいつも混んでるでしょ。何言ってんの？群馬県民の日は平日だと学校が休みになるから。え？学生はみんなディズニー行くんだぜ。嘘でしょ。俺も高校の時行ったな。羨ましいんだけど。他の奴らも行くから大体現地で鉢合わせる。いや、ほぼ遠足じゃん。栃木も県民の日はやっぱりディズニー行った？え？どうした？え？どうしたどうした？どうしたんだよ。栃木は県民の日休みにならない。そんなバカな。別にいいでしょ。平日の休み最高とか言わないの？うん、土日とかぶって最悪とか言わないの？うん、今年は金がないからスマークにしようぜとか言わないの？言わないよ。どこだよスマークって。じゃあ栃木県民の日は何があるのさ。県民の歌歌って給食のデザートがちょっと豪華になるぐらい。どんまい。うるさい。